ここは日本の植民地ですって教えられた覚えがないって言うんですよね。で、同じような捉え方して育ってる人が多いんですね。内地で呼びかけた時に行ってみたら、こんなところ人間が住めるんだろうかと。で、おじいちゃんもそこでこれは大変だと。私の家はあの辺りですね。単なる荒れ地ですよ。それをもう一から桑で耕して北方農業、あそこで生まれた、マサル光、マサルやが、マサルだ、マサルや。こっちでみんなに歓迎してもらって、そしたらもうどんどん元気になる。熱と光に恵まれた台湾。千岁啊，加加加！我有找到恁老母啊呢。阿嬷，我来呀！阿嬷，我来呀！どこやったろう？あ、よかったな。水平線の向こうに台湾が消えるまで歌を歌った。長く住んでた人間はね、引き上げ先っていうのも簡単に見つからないしね。お母さんのことを思い出すとすぐ泣いてしまいます。私は爸爸的那个资料总不符。友達もいっぱいいる私だけど、心は異邦人よ。